皆さんこんにちは。私は巡視船ホルベツ通信司法兼潜水士として勤務しております。今日は通信課と潜水士の仕事についてご紹介します。私は幼い頃から競泳をしており、将来この泳ぎを生かした職業に就きたいと思っていました。そんな中、地元岩手で発生した東日本大震災で現場で活躍されている潜水士の姿を見て、私の仕事はここしかないと確信したんです。通信課の仕事の一つに無線通信があるのですが、言葉だけで現場の情報を伝えることっていうのは実はすごく難しいんです。ですけれども、シナリオじゃなくリアルな状況を現場から自分の言葉で工夫して伝えるっていうのはすごくやりがいを感じます。潜水士は救難の現場において海上保安官の中でも潜水士にしかできない水中での捜索や救助活動を担っています。もちろん危険な作業も多いですが、限られた人にしかできない仕事ですので、最前線に立って多くの人の期待に応えるために努力して成し遂げることが私のやりがいです。私は常に目標を持ち続けています。どんなに小さな目標でもその目標が達成できた時はすごく嬉しいですし、もっと上を目指したくなります。その繰り返しが私のモチベーションにつながっています。海上保安庁は今回紹介しました通信や潜水士の仕事はもちろんのこと、とても幅広い業務があります。きっと皆さんにもぴったりの仕事が見つかるはずです。ぜひ私たちと一緒にこの広大な海を愛し守ってみませんか。